こんにちは、板垣です。大変ね、久々の動画投稿になってしまいました。そして、何の内容もない喋るだけの動画なんですけども、1ヶ月とね、3日ぐらいですね、最後の登山の敬愛禅を磨くっていう動画を投稿してからなんで、まあ年をまたいで、明けましておめでとうございますという感じで、その間ね、どうしていったかというと、風邪をひいてましたね、大体。まあ自分が風邪をひいたのもそうなんですけども、家族ね、子供がやっぱりいると、こう幼稚園じゃない、保育園とかから風邪をもらってきて、でもう家族中でもうぐるぐる、風邪をひいているような状態で、まあクリスマスとかね、年末年始もう大変な状況でしたね。まずね、最初に12月の頭、ちょうどその動画を投稿 した後ぐらいから急性のね、ウイルス性胃腸炎になりまして、もう最悪な、死ぬかと思いましたけど、まあ、死なないんですけど、そんなのやったら今度なんか39度ぐらい熱が出る風邪やったりして、まあ、インフルエンザじゃなかったんですけど、まあいいですね、そんなことは。まあ、そんなのがあって、まあ、なかなか、ね、落ち着いて動画を撮るっていう気分でもなかったので、ブランクを開けてしまいました。まあその間になんですけどもね、嬉しいことに、こちらの板垣 .tv がチャンネル登録者数1万人を達成しました。やったー、ね、本当はもう達成した瞬間にドーンって動画を上げて、なんかね、イベントドーンみたいな感じにもしたいんですけども、まあそういう状況だったこともあって、いつの間にか達成してしまったような感じなんですけど、まあまあ、チャンネル登録者数というのは実はそんなにね、まあ長いことやってますから、実は長いことって言っても 3,4 年ですかね、もうこのチャンネルね、4年目ぐらいになっちゃうのかな、まあ、長いことやってればいずれは行くという感じでね、特に大したあれでもないんですけども、まあ一応節目ね、弱小チャンネルなりに節目なんで、なんかね、記念したことを少しは考えないといけないなと思ってますね。ちょっとまあ1ヶ月はね、動画の期間空いちゃったんですけども、もうちょっと、頻度は増やしていけるかなと思うので、その中で考えていきたいなと思ってます。で、まあ、1万人を達成して、まあ、これからもっとね、更新頻度を増やしてガンガンやっていくぞと言いたいところなんですけども、まあちょっとね、その今一応名目上週1回火曜日の夜投稿と言っておいて、何もアナウンスせずに休んだというのもありますし、まあその縛りをね、ちょっと一回やめようかなと思います。もともとはその Google のね、六本木まで行って、そういうなんつうの、お勉強会みたいなのがあるんですよ。そういうところでやっぱり定期投稿をしないといけないと、まあ、なんならやっぱり毎日投稿しないとそのね、YouTube チャンネル大きくなっていかないよっていうお話を聞いたんですけども、まあそれはね、楽しくできればの話で、縛りの中でこう、ああ今週もできないな、なんかしないとなっていうふうに思うよりは、自分の思う楽しいものを投稿できるようにした方がいいかなということで、まあ一旦ちょっと外そうと思います。というわけで不定期投稿になるわけですね。まあ、そうするとどんどんしなくなるんじゃないかっていうのもあるんですけど、まあそう思ったらまた、復活させます、定期投稿を。まあそれぐらいね、緩くやっていこうかなという気分に今はなっています。まあ今後ね、またアウトドアとかできる機会が多くなってくれば、それはそれで、更新頻度も上がるかなと。あとはアクアリウムの方もですね、そろそろ引っ越してから全く手をつけてないので、まあ、別チャンネルになっちゃうかもしれないんですけども、アクアリウムの方もやっていきたいなと思います。はい、そんな感じかな。この部屋もですね引っ越した当初は結構改造しようと思って頑張ってたんですけど、まあ、そういう、ね、病気というか、ね、まあ、とりあえず、ね、家庭の、健康が保たれたところでそういうこともやっていきたいなと思いますので、はい、という感じですね。ね、久々、今年一番の動画はこんな感じになってしまいました。まあ
今月中になんかねアップできるかな。とりあえずね、まあアウトドアといえば焚き火がしたいですね。あの料理とかさ、あのテントで泊まるとか、まあそういうキャンプもできなくはないんですけど、まあ寒いですし、でも外には出たいということで焚き火がしたいなとは思ってます。はい、そんな動画が上がるかもしれません。というわけで、新年2017年一発目の動画は、板垣通信ということで、やらせていただきました。それではまた次の動画でお会いしましょう。それでは。